さあ月末なのでビジネスウィークということなので皆さんのお仕事に役立つ情報をお届けしようと思っております。今日もオンラインサロンカモビズの記事の中から一つピックアップしてお伝えしようと思うのですが、今回カモ頭初見を先に伝えると、世界のトレンドは経済成長国に着目すればわかるというテーマになっております。今回どんな記事をもともとね、元となっている記事を取り上げたかっていうと、今、コスメの、世界のトレンドっていうのは日本ではなくて韓国、中国、タイ、これがアジアの3トップで、このアジアンビューティーっていうのが世界中に今影響を与えていて、コスメはもう爆発的に売れているんですよ。もう日本のメイクって全然世界では使われていなくて、っていうか日本人のもう若い子って韓国メイクか中国メイクか、ちょっと感度が高い子がタイのメイクしてる。もちろんね、顔のメリハリが強い系の方がタイは似合うと言われてるんですけども、顔がちょっとあっさりしてる子は大体韓国メイクやるじゃないですかっていう風に、もう日本中の女の子たちがもう中国、韓国、タイをお手本にメイクしている。つまりもうビジネスの潮流は日本ではなく、日本は消費者となって引っ張っていってるのは中国、韓国、タイなんですよ。もうね、私も娘がおりますので、今年二十歳になったばかりのハンズとかプラザとか、あとパルコとか行くとですね、もう圧倒的に韓国コスメと中国コスメばっかり売れております。で、やっぱり国としても力入れていってるので、特に韓国はね、最初から世界戦を狙っているので、これは本当にちゃんと狙って設計したんじゃないかと思われるものの一つとしては、韓国の人気の漫画、女神降臨。これとコラボしたオールマイシングスっていうのがめちゃくちゃ売れてるんですよ。この女神降臨っていう題した、漫画っていうのは何かっていうと、主人公が中学生なんですけれども、もともといじめられっ子で、もう自分のことが全然自信がなかった子がですね、主人公がメイクの技術を磨くことによって自信を取り戻していじめだと克服していくっていうストーリーなんですよね。これも明らかに韓国コスメを使って世界を取ろうという世界戦略に違いないじゃないですか。あとはね、有名な、K-POP アイドルの TWICE のメイキャップアーティスト、ウォン・ジョンヨさん監修のコスメがめちゃくちゃ売れてる。だって、ウォン・ジョンヨっていう名前なんですよ。すごくないですか？コスメの名前が、いわゆるアイドルグループのメイクアップアーティストさんのブランドになってるんですよ。名前が。日本にはないですよね。日本でメイクアップアーティストって名前が売れないじゃないですか。あくまでアイドルだけで。ところが TWICE だけではなく、TWICE のメイキャップを覚えたいという消費者のインサイトを捉えて、そのメイキャップアーティスト、ウォン・ジョンヨさんがもうカリスマになっている。うまい。っていうことですね。TWICE メンバーのモモさんがね、モデルを務めているので、もうインスタグラムとかでもモモさんの新しいメイクが出たら死ぬほどこのウォン・ジョンヨが売れるっていう流れが作られているということです。で、この記事をカモビズで取り上げて、カモ頭初見に世界のトレンドは経済成長国に着目すればわかると記事を書きました。かつて中国人女性にとっては日本のメイクやコスメが憧れの対象だったが、逆に今では経済成長を背景に中国発のメイクやコスメが日本人女性に影響を与えるようになってきた。アジアンビューティーは日本ではなく中国、韓国、タイなのだ。今や日本のアイドルやモデルは韓国メイクがスタンダードになりつつある。明らかに K-POP で世界のメイクマーケットを獲得したからだ。ほんの15年前までアジアのエンターテイメントといえば日本だった。もはや見る影もないほど韓国に突き放され、それに伴い経済の文脈でも追い抜かれ、エンタメの文化創造は韓国からが定着した。韓国がなぜアジアの経済大国である日本を短期間で一気に抜き去ったのか、もちろん背景にある一番大きな要因はデジタル政府であろう。しかし政府の取り組みだけではこれだけの差がつくわけがない。民間企業が乗っかったのだ。韓国ドラマを見ればよくわかるのだが、広告文化そのものも最新モデルにチェンジしている。今や韓国では PPL、 プロダクトプレイスメント広告、つまり
ドラマや映画の番組内に製品を登場させる間接広告が強いのだ。まあ、ちなみにプロダクトプレイスメント広告とは、企業が商品やサービスを映画やテレビ番組、音楽ビデオ、ゲームなどのメディアコンテンツに自然に組み込むマーケティングのことです。視覚的に印象をつけ、有名人と関連づけることで消費者にブランド認知を深めさせることが目的の広告。過去にもたくさんありました。映画 E.T. では主人公がエイリアンを引きつけるためにリースのピースを使用しました。このプロダクトプレイスメントは映画公開後、リースのピースの売り上げが大幅に増加した。テレビドラマフレンズではシーズン4でレイチェルがラルフローレンで仕事を始めるエピソードがあります。これによってラルフローレンのブランドイメージが強化され、広告効果が得られた。もちろん服も売れたし、働きたいという人も増えたということです。ゲーム FIFA シリーズは実際のスポーツチームやスポンサーを使用していることで、リアルなゲーム体験を提供しています。それぞれの試合では実際の企業ロゴが視覚的に表示され、それらのブランド露出が増えている。まあ、この他にもね、トップガンマーヴェリック、むちゃくちゃね大人気でしたけど、あそこでねトム・クルーズが乗っているバイク川崎とか、あとは MA1 とかもう死ぬほど売れてるわけですよ。まあ、これらのことを PPL プロダクトプレイスメント広告と言って、韓国はめちゃくちゃやっています。この広告文化の変革によって、エンタメに乗っからないと商品が知れ渡らないという認識が広がり、資本そのものがエンタメに集中している。それが韓国だ。今後経済後進国の日本でも同じ流れが起きるだろう。最新のビジネスのヒントはアメリカ、中国、韓国に注目すれば吉。そしてUAE やマレーシア、タイの真似を日本がする日も近いのかもしれない。というのがですね、オンラインサロンカモビズに僕が書いた、記事になっております。まあこれだけを聞くとね、ちょっと日本が出遅れていて、もう本当にめっためたに負けていて悲しい記事にも見えるんですけど、ここで私たちが学ぶべきは、そんな国レベルがどうかっていうことを、まあ評論家のように見ることは全く意味がなくて、自分のビジネスに転用することです。今回抽象化すると、自分の業界よりも先に進んでいる業界から学べ。もしくは自分の業界の中でも自分の会社よりも一歩進んでいる会社から学べ。そのように受け取ればいいと思います。まあ各言う YouTube 講演家鴨頭義人もどのようにして誕生したかっていうと、自分の講演会、つまり商品を全部 YouTube で事前に公開したわけですよね。セミナー業界からお前バカかと、そんなコンテンツビジネスは中身見せちゃったら誰も来なくなると、講演会でお前終わったぞって言われたけれども、僕は先に進んでいる業界である音楽業界がミュージックビデオを無料で YouTube にアップロードしていて、そこからライブの収益やバックエンドのグッズの販売やファンクラブというサブスクを販売しているのを見て、必ず遅れている業界のセミナー業界でもこの流れが起きると思って2012年からやっていました。そこでやっとですね、少し遅れてですけど、その流れが来まして、 YouTube で先に講演会を聞いて、この人の言ってることは自分に合ってるかどうかを確認した上で講演会に足を運び、ああやっぱり本当にこの人は自分と相性がいいなって確認をしてから、本を買ったり他の講演会を買ったり、またはオンラインサロンに入会したりっていう流れができて、今の YouTube 講演家鴨頭義人、いわゆるビジネス YouTuber の、まあ言ってみれば草分け的な存在が生まれたっていうことです。まあこれはね、別に僕がゼロから生み出したわけじゃなくて、僕より先に行っている素晴らしい人たち、先人たちから学ばせていただいたからこそ出来上がったものなので、実はこれは特別な才能がなくても誰でもできるはずだよっていうことをお伝えしたくて今日の放送になりました。オンラインサロンカモビズではこのようにビジネスのヒントが毎日発信されているので、もうその中で月間30個のうち1個ピックアップしただけでもとんでもなく、ビジネスが変わるという素晴らしいオンラインサロンになっております。毎月1日2日3日の3日間の入会ですので、順番待ち LINE の方登録しておいてください。ぜひ一緒に学び続けましょう。ということで、今日という一日が皆さんにとって最高な一日になりますように。せーの、いいね。